梨県にあるコスモトラウトガーデンへ進みたいと思います。トラウトガーデンの1匹目ですね。マジックジャークで釣りました。よいしょ。
ありがとう。よいしょよいしょよし。可愛いけどね。はい、上がりますを釣ったので帰ります。今日もペヤング食べて釣りました。よいしょよいしょ。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。